太郎です。今日もレスリング部の部員の紹介ということで、はい、片岡里乃選手に来てもらいました、はい、よろしくお願いします。ペコちゃんに来てもらいました。はい、ペコちゃんに来てもらいました。なんで知ってるんですか。舌出すから。はい、じゃあ簡単に自己紹介をお願いします。自己紹介ですか、うん、もうなんか普通にえもう簡単でよ、自分の出身とかを。出身は千葉県の柏市で、出身校は日本体育大学柏高校です。はい、19歳です。はい。53キロ級。はい、あんま聞かない方がいい。いや全然大丈夫。主な実績としては、大学入ってからはあれか、東日本と天皇杯しか出てない。で東日本53キロ級で優勝して、そう、ね、天皇杯は頑張りますと。頑張ります。はい、でなんか最近のマイブームとか、最近の出来事。出来事ハマってない、ハマってることは。今はもう課題をめっちゃ頑張って。終わりそう。あ、はい、ほとんど終わったんですけど。はい、そうですね。ずっと課題やってるじゃん。そういうわけじゃないですけど。あ、そう。うん、課題やったり映画見たりするのが好きです。なるほど、ね。はい、ちょっとじゃあ後で映画の話は聞くね。レスリングを始めたきっかけってきっかけは、友達がやってたとかで。学校の、いつから、何歳からやってるの。5歳ぐらいです。5歳から。はい、幼稚園。幼稚園年長とかです。年長から。なるほどね。はい、始めたんだ。はい、自分のレスリングの特徴とか、特徴、自信あるところとかって何かある。自信あるところですか。ないな。ないの。ないな。タックル。タックルが一応今はちょっと練習中だけど。はい、練習中なんですけど。タックル入るのうまいじゃん普通。いやいやいや、入った後が取れなくて最近は。なるほど。はい、じゃあレスリングやってて何が楽しい。楽しい。魅力とか。楽しいことある。楽しいことはやっぱ試合で勝った時は楽しいと思えるんですけど、やっぱ負けてたら楽しくない。まあそうね。じゃあ勝つためにうまくいかないと楽しくないと思っちゃう。練習しないといけない。はい、じゃあなんで早稲田を選んだのか。選びました。やっぱり本当に、なんて言うんだろう、レスリングに対して意識高い先輩とかが多くて、でここで自分も先輩みたいに強くなりたいってすごく思えて。はい、それはいつぐらい。高校の時。高校の時から。はい、そういう印象が強くて。まあ練習来てたもんね。確かに。そうですね、何回か行かせていただいて。実際に早稲田入学してみて、はい、なんかギャップとかってあった。ギャップですか。でもやっぱなんですかね、真面目だけじゃなくて面白くて親しみやすい先輩とか多くて、なんだろう、そうですね。うん、優しい。楽しい。楽しい。もっとじゃない、その緊張感っていうか不安があったけど、来てみたらなんかみんな過ごしやすかったみたいな感じ。そうです。はい、でもやっぱみんな意識高いんで、自分なんかまだまだだなってすごく思うことばっかりで。なるほど。まあでもね、1年生だからね。じゃあレスリング部、早稲田のレスリング部って他の大学とかと比べた時に、なんかここがすごいよとか、なんか魅力感じるところってなんか、うん、あ、でもやっぱなんか他の大学と比べて人数が、うん、すごい少ない、少なくて、けどやっぱその分なんか団結してるなって感じがする。なるほど。少ないからこそ、はい、部員一人一人が同じ方向向かって頑張ってる。そうですね、一人一人がって感じがすごくします。なるほど。じゃあこの部員のここがすごい、この部員のここがすごい、もうレスリングでもいいし、うん、プライベートでもいいし、なんかリノが思うこの人のここすごいなっていうのが
多分なんか今みんな意識高くてすごいって話も出たと思うんだけど、はい、もう誰でも何にあげてもらってもいいいや太郎さんめっちゃ違っていたでしょ。いやもう何ですかね、そのバカにしとるやろ。いやしてないしてないですなんか今までは本当にレスリング、まあすごいレスリング好きっていうのはすごい伝わってきて、俺が、はい、俺が、はいはいはい、けどなんかその何壁そっちやろとか、うん、そこしかないやんな。いやそんなことない、すごい食べる人ってこといや違う、いやもう本当になんて言うんですかね、言葉で表すのが難しい。言葉にしてよ、言葉にして、いやレスリングの意識が高いのは本当にそのまんまなんですけど、うん、うん、っていうのもおかしいけどな。何ですかね、難しいな言葉で言うのは。とにかく食べるってこと。食べますね、すごい食べるなって本当びっくりしました。みなには肩肩。いや食べます。20キロ、30キロぐらい違うんですけど、うん、ね、たくさん食べるもん。いやでも食べるの好きだもん。好きですけど、上には上がいますもん。ねえ、それは。じゃあ次の質問が、俺ってどういう人っていう質問が。ああ、似てましたね、今言ったことと。なんかある、やっぱり。でも、やっぱりすごい、すごく話してくれてて、入学する前とかも結構緊張するじゃないですか。まあ、千葉県っていうのもあったからね。けどすごく話しかけてくれたり、今もなんですけど。すごくなんていうの、レスリングの練習中とかも気がついた時とかアドバイスしてくれたり、すごく周りが見えてて優しいし、レスリングに対する意識、そんなことないそんなことはしないはい、ありがとうございます、はい、じゃあ続いてさっき試合で勝つために工夫してることとしてタックルの処理っていうふうに言ってたんだけど、なんか今自分で工夫してることって、今やっぱりなんか高校の時までに練習とか試合とかでできてたことが大学生になってちょっとできなくなってきたり、そのこの練習でもすごくレベルの高い先輩が多いんで、なんかそういう部分でやっぱ組み手とか細かい技とかがまだないので、そういうところを見つけたいな、見つけていかないといけないな。なるほど。じゃあ試合前減量ってある、まあ、あるか、ちょっと調整ぐらい、はい、の時とかってなんか自分でこういう風にやってるとかこだわりとかってなんかある？こだわり、試合前こういうの食べたくなります？でもなんかあんまり食べれないっていうストレスを感じたくないし、食べなくなっちゃうと動けないので、そんな食べる量は変えないんです。動く量増やす、動く量増やすとか、食べる量変えないけど物変えるみたいな。そうです、なるほどね。じゃあ試合後なんか自分にご褒美とか、いつも決まったこととか与える？試合後リフレッシュの仕方、試合後のリフレッシュの仕方。やっぱ減量中は甘いものとか控えるじゃないですか。なんでめっちゃ食べる。甘いもの食べる。食べる何が好きなの？甘いもの。でも何でも好きです。ドーナツ。はい。ドーナツ以外に何かある？ドーナツ以外。でも本当に何でも好きで。何って言われたら何でも食べるね。なるほど。はい。美味しいもの大好きね。あったら食べる。なるほど。嫌いなものあるんだけど。嫌いなものはないです。なるほど。食べれないってものは。いいね。休日の過ごし方。休日は最近は。最近は。実家帰ってるそういう時もあるんですけど。猫ちゃん。はい。猫好きです。あとは最近はもうずっともう好きな時間まで寝てた。でさっきの映画見るって言ったじゃん。はい。どういう系の映画見る？どういう系、いろいろ見ますけど、その恋愛系とか、あとホラー系が好き。ホラー系も好きなの？はい。ゾンビとか。ゾンビとか好きです。今度ちょっと教えてもらおうか。他の部活でなんか仲いい友達とか。仲いい友達。ああ、まだでも学校に行ってないので、けど
寮とかでは何部となんか友達だと柔道のこととか、ああ、なるほど、柔道のことなんだ、フリートとか踊りました。ウェイト、あ、ウェイトも個人競技、団体競技っていうよりか個人競技の人の方が、団体の方あんまいないんですよ、ね、個人競技の子が多いばっかかもしれない。なるほど。じゃあなんかその趣味とか特にある、趣味とか特趣味ですか、趣味趣味特技ですか、何でもいいよ、何だろう、そう言われると趣味映画見たりすることが好き、映画見る、映画鑑賞か、風呂入るのが好き、最近は温泉とか行くの、たまに行きます、行くの、はい、どこまで行くの、どこまで、田無にあるんですよ、あんの、近くにあって、お風呂なんか銭湯、銭湯があって、風呂の王様は1回しか行ってるの、あ、そうなの、普通に寮とかでも、うん、長風呂する、長風呂するのが結構好きかもしれない、なるほどね。じゃあレスリング以外でやってみたいことって何かある、やってみたいこと、やってみたいこと、あ、でも中学生まではいろいろやったことがあって、陸上とか駅伝とか走ってとか、バスケもやってたこともあって、水泳やったこともあったし、いろいろ、そうですね、やで、やっぱレスリングのことだ、そうです、レスリングちょっと結局、なるほどね。じゃあもしレスリングしてなかったら何してたと思う？たまに考えるんですけど、何してたんだろう本当に。どんなにしたの？わかんない。なんかでもなんかスポーツはやってたかもしれないです。体動かすのは好きなんだ。は好きな方だったんだけど。それが何のスポーツかは分からないけど、何かしらやってたんだろうなって感じ。なるほどね。じゃあもうこれで終わるんだけど、はい、2020年、去年を振り返って漢字1文字で、去年振り返って、そう、去年振り返って、大きく振り返って、みんな何だろう、振り返ってしてて、ね、玉岡が猫とか書いてた、うん、ああ猫ね、ハヤトが愛って書いてた、愛、うん、失礼しましたどうしますか、なんでパッと持ち帰る、2020年、去年はどんな年だった、ああ。ユートが新しい、あー違う違う、なんかおかしいな、バランスおかしいですよね、いいよどうぞ、変化の変、結構なんか環境とか変わって、そうですね、今までとは結構違う、いろんな面において変わったなって感じ、いろんな意味で変化、はい、いろんな意味で変化、はい、なるほどじゃあ今年2021年はどんな1年でしたっていうのを今回かかってた、いや最後に一言言う、2021年はこの大学2年生になるんで、そう、先輩になるのかそうか、リノが先輩になるなんか、まず一個一個の大会で優勝できるように見習う先輩がいっぱいいるので、一生懸命毎日目標を持って取り組んでいきたいと思います。じゃあ頑張りましょう、はい、よろしくお願いします、今日はありがとうございました、ありがとうございます。